こんにちは、月島です。私は今まで動画編集などを行う際にループデックという左手デバイスに Final Cut Pro のショートカットを設定して活用してきました。とても便利で重宝していたのですが、私はループデックを卒業してストリームデックの方に移行することにしました。今回はその理由やストリームデックの使い心地などを見ていきたいと思います。目次です。ループデックをやめた理由、ストリームデックモバイル、ストリームデックモバイルの良いと思った点と気になる点、最後にまとめです。ループデックの本体は素晴らしい出来栄えです。上面はアルミニウム製で大型ホイールもしっとりとした動きで良いです。また上部に6個あるノブに例えばボリュームなどのショートカットを割り当てるととても便利にソフトウェアを操作することができます。そしてタッチパネルは左右にスワイプすることでページを移動することができ、ページごとにたくさんのショートカットを割り当てることが可能です。ノブへの割り当ても上下にスワイプすることでたくさん割り当てることができます。下部にある物理ボタンにもショートカットを割り当てることが可能で、使いこなすともう手放せないデバイスです。それだけ良いデバイスなのになぜ卒業するかというと、ループデックをパソコン上で制御するソフトウェアが残念なことになってしまったからです。ソフトウェア自体は定期的にアップデートされていて、その都度更新して使用していましたが、だんだんと不具合が目立つようになってきました。アップデートすると今まで設定していたショートカットが消えてしまったり、本体の物理ボタンに指定した色が表示されなくなったりするようになってしまいました。極めつけは私が主に使用している Final Cut Pro の設定がアップデートしたら丸ごと消えてしまいました。これには本当に困り果ててしまいましたが、どうやらこれは2023年にロジテックに買収されたことに関係があるような感じがしています。だんだんソフトウェアの更新頻度が減ってきた上にループデックの操作が不安定になりました。また Mac を起動した時に画面いっぱいにループデックのソフトウェアが立ち上がり、さらにロジプラグインサービスからのアクセス権を求めるポップアップが毎回表示されます。もちろん最初の方はこんなことはありませんでした。起動時に毎回立ち上がらないように設定をしてみたのですが、なぜか表示されます。これはさすがに我慢の限界が来てしまいました。またループデック本体も在庫限りで販売終了だそうです。以上がループデックの卒業を決めた理由です。左手デバイスで定番といえばストリームデックなので、私はどのモデルにするか考え始めたのですが、その時に iPad で使えるストリームデックモバイルがあるのを思い出しました。7000円でアプリを購入すると iPad の画面に最大で64個のボタンを並べてショートカットを割り当てることができます。ストリームデックで一番ボタンが多いモデルのストリームデック XL でもボタンの数は32個なので、とりあえず iPad でストリームデックモバイルを使用してみることにしました。iPad でストリームデックモバイルを使用する場合は当然物理ボタンはありませんのでタッチ操作になります。ただループデックも物理ボタン以外はタッチパネルでの操作でしたので違和感なく移行できると考えました。この動画を撮影している時点でストリームデックモバイルを使用して数ヶ月が経過しています。使用しながらショートカットの配置などの調整を少しずつ繰り返してだいたい落ち着いてきました。結果的にループデックからストリームデックモバイルに移行して成功だったと私は考えています。ストリームデックモバイルに移行して良いと思った点は3つあります。1画面に表示されるボタンが多い。iPad の場合は1画面に最大で64個のボタンを表示させることができます。Final Cut Pro 用のショートカットはさすがに足りませんので2画面にわたっていますが、それ以外のアプリではボタンを持て余しています。そして余裕があることで画面が見やすいです。無線で接続できる。ストリームデックモバイルは Wi-Fi を介して無線接続しますので、パソコンと接続する USB ケーブルが必要ありません。そのため机の上がすっきりして気持ちが良いです。またすでに所有している iPad を使用しているためアプリ代の7000円しかかからないというのも大きな魅力です。遅延がない。ボタンをタッチした時の遅延は全く感じません。そのためストレスなくソフトウェアを操作できます。次は気になる点について見ていきたいと思います。ノブがない。
iPad には当然ながらノブがありません。ボリューム操作や画面のズームなど連続する動きのショートカットはやはりノブに割り当てた方が操作しやすいです。ストリームデックにはノブ付きのモデルもありますので、いずれは検討するかもしれません。アイコンの選択が大変。ボタンが多いゆえの悩みですが、64個のボタンをいっぱいに使うとさすがにごちゃごちゃ感が出てきます。操作ごとに同じタイプのアイコンを並べるようにしていますが、たまにしか使わないボタンは直感的にすぐに選んで操作するのが難しいです。物理ボタンとの違い。ボタンを繰り返し押したり押し続けたりするときは物理ボタンでないことのジレンマは多少感じます。ただ iPad だとケーブルが必要ないですし、本体が薄いためにスペースも取らないといったメリットがありますので悩ましいところです。接続が遅い時がある。Mac が起動してから iPad のアプリを立ち上げるのですが、たまに接続できませんと表示されます。数ヶ月使用して気がついたのですが、Mac 上でストリームデックのアプリが早く起動したり遅く起動する場合があるようです。どうもその辺がさっと接続できない原因のようです。なかなか接続できないときは Mac 上でストリームデックモバイルのソフトウェアを立ち上げると iPad と接続されます。ちなみに接続が確立できれば使用途中で接続が不安定になることはありませんので、安心して使用することができています。以上が現状で良いと思った点と気になる点です。ストリームデックモバイルはアプリ内のみで使用できますので、とりあえず iPad で使用してみようという軽い気持ちでストリームデックを使い始めました。気になる点はいくつかあるものの、ループデックよりは快適に Mac のソフトウェアを操作できています。そして最近、ストリームデックプラス XL という新機種が発表されました。36個の物理ボタンと6個のノブを搭載しています。サイズがかなり大きい感じがしますが、私は面白いものが出てきたなと注目しています。それでは最後までご視聴ありがとうございました。